東北道外環圏央道北関東道情報をお知らせします。はじめに東北道上り線の情報です。工事のため西那須の塩原インター付近から矢板インターまでの区間で追い越し車線が規制されています。次に工事のため佐野サービスエリア付近から佐野富士岡インターまでの区間で第2走行車線と追い越し車線が規制されています。引き続き外環内回りの情報です。工事のため美女木ジャンクションで第1走行車線が規制されています。引き続き圏央道内回りの情報です。工事のため筑波ジャンクションから堺古賀インターまでの区間で通行止めになっています。次に工事のため川島インター付近で追い越し車線が規制されています。続いて外回りの情報です。工事のため堺古賀インターから筑波ジャンクションまでの区間で通行止めになっています。次に通行止めのため上層インターを先頭に坂東インター付近まで2キロほど渋滞しています。続いて通行止めのお知らせです。6月8日9日夜21時から翌朝5時までの間、圏央道阿見東インターから大栄ジャンクションまでの同方向で工事のため通行止めを行います。ご理解とご協力をお願いします。